苦し立ち分の名前にあえてキッチなルビを振って高血を打ち負かせるくらいに恐ろしくなる骨の髄まで今はどんな風に見えてますか醜いですかそれはそっか透過リンゴを投げつけないで真似にどっかロッカファムうまくいったがもう寝なのさ甘い言葉も笑顔も通じない走り出したがもう獣だ次の真下をうろつきながら考えてたよそから悪夢にどの指立ててやるべきか